ありがとう。待ってたぞ、うん、いつぶりだろう、結構3ヶ月もっとかもしれない、4ヶ月ぶりぐらいの配信です。11分、ごめんなさい、久しぶり。そう、なんかだから緊張する。早くない？そうかな、10月以来らしい。あ、そうなんだ。じゃあ4ヶ月ぶりのショールームです。4ヶ月ぶり。今日は、あ、そう、髪が切りました。ね、伸びてない、切ったんですよ。ほんとね、ちょうど2週間ぐらい前に、何センチだろう、10センチは切りました。12、3センチ切って、なんかね、そう、でも早く今伸ばしたくて伸ばし中です。うん、なんかその美容院に行って、あの、似合う感じにしてくださいって言って、あの、お任せって言ったらこの長さになって、ショートなのかな、セミロングです。短い方がいい、よかった、お任せ。そう、なんか自分で似合う髪型が全然わかんなくて、そう、めっちゃ前までは長くて真っ黒だったんだけど、今は茶色で短くなりました。そう、セミロング、髪色もお任せ。あ、でもなんだろう、今より明るい色にしてくださいって言ったらこの色になりました。だから何でもオレンジっぽい色にしてほしいって言って、この色です。自分ではもう染めないです。昔はね、お風呂場とかで染めたことあったけど、やっぱ難しいから。ブリーチはね、多分もうしないかな。なんかシルバーの髪色にそう憧れてて、あのメンマちゃんの髪色にしたいなってそう思ったことあるんですけど、メンマちゃん銀髪なの。そう、でもシルバーにしたい。そう、エクステはもう取りました。そし、あの花みんな知ってる、すごい。そう、メンマちゃん、ラーメンのメンマではない、アニメのメンマちゃんです。見て、検索してほしい。めっちゃ可愛くて、なんだろう、12話ぐらいあるんですけど、全部一気に見て、もう感動、めっちゃ感動するので、ぜひ見てほしい。今ハマってるアニメ、ハマってるっていうか、この間全部見たのがあって、月が綺麗ってアニメなんですけど、知ってるかな、月が綺麗って。なんかね、中学生の恋バナの話で、そう、月が綺麗、見てほしい。知ってる？お、でもいつだろう、2年前ぐらいのアニメ。そう、面白い、見てほしい。知ってる？なんかね、中学生のなんか若い気持ちに戻れるからおすすめです。その時高1だった。ちょうど学生の時にあのアニメを見たかったなってすごい思います。月が綺麗ですねって。あ、ギター頑張れってのがある。ギターね、そう、買ったんですよ、買って。でもすごい初心者用のを買って、エレキギター、そう、白にしました。なんかいろんな色があって、なんかピンクとかもあったんですけど、
なんか白かなと思って白にしました。でも全然なんだろう、分かんなくて、標本とか買おうかなってすごい今考えてます。今はなんか YouTube とかで動画サイトを見て練習してます。難しい、なんか3つ一緒に押さえるのとかあって、なんか力が全然足りなくて、あと爪があれです、なんか当たるから早く深爪になりたい。そう、指がつりそう、痛い、なんかね若干硬くなってきたので、うん、多分強くなってると思います。そう、力が入らないの、同じことを言ってくださってる方がいる。握力は20ないぐらい、右は昔20あったらすごいたまたま運がいいみたいな、体育のなんだ握力検査で、そう15と20ぐらいかな、多分意外と強い。そう、うん、たまたま運がいい気は。でも体力測定 A だった時があるんですよ、13かな、まぐれ。シャトルランどれぐらいいっただろう、100いったかな。プールはでもまあまあ得意っていうか、ちゃんと3年間プールは習ったので、クロール、平泳ぎ、背泳ぎ、バタフライ全部ちゃんと泳げる。そう、なんかね泳げなくて恥ずかしいって思っちゃって、なんかみんな全員6列ぐらい、6レーンとかで一気にそう泳がないといけないテストみたいなのが学校であって、で、どうしようと思って、そのテスト勉強のために水泳を習ったら3年間続いて意外と楽しかった。泳げな、全然泳げなくて、海泳ぎやすい、私海がなんかねすぐに酔っちゃうから、あの浮き輪とかでも浮いてるとすぐ酔っちゃって、そうペイちゃんとハワイに行ったってケアかけで喋ったんですけど、そのハワイ行った時もあのホテルの目の前が海で、で海に初日に入ったのかな、ペイちゃんと。そしたらペイちゃんは意外と海が好きそうで、すごい楽しそうにしてたんですけど、私はなんか、酔っちゃって20分ぐらいで出ちゃったかもしれない。ハワイ楽しかった、なんか、ペイちゃんね、なんか波を受けるのにハマって、ずっと波来るたびにわーって言ってなんだろう、そう波の抵抗を受けるのがすごい楽しそうで後ろから見てました。ベイちゃん可愛かった、ずっと2人でわーわーってなんか手つないで、そう海の全然なんだろう、浜辺から10メートル20メートルいかないぐらいのところで2人で手つないで、なんか波が来るたびに2人でジャンプしてたかな。青春、楽しかった。ハワイで美味しかったのはガーリックシュリンプがめちゃくちゃ美味しくて、なんかね、なんだあのトラックの移動販売のお店がいっぱいこう集結してるところがあって、そこにガーリックシュリンプがあってすごい美味しい、そう有名なとこだと思う。
いつ行ったかは去年です。去年、そう、ガーリックシュリンプめっちゃ美味しかったなんかね。うん、それでハマって東京のカフェに行った時もガーリックシュリンプ食べました。今度いつ行くの？うん、行きたいけどね、今寒いのかな。なんだ、でもあのリゾート地にすごい行きたいです。うん、あのリゾートの果物を食べたい。次行きたいとしたら、うん、なんだろうな、とりあえず海があるところに行きたいです。うん、1万人ありがとうございます。1万人こんばんは。グアムも行ってみたいです。行ったことないです。日焼けはね全くしなかったです。なんでだろう、あ、飲む日焼け止めが多分効いたのかもしれない。多分ペイちゃんも全然焼けてなくて、多分2人とも紫外線には強いのかもしれない。ピューロランド行ってきました。すごいコメントがあった。そう、ピューロランド行ってきてめちゃくちゃ楽しかったです。ピューロランドね、なんか初めて、人生初めて行ったんですけど、なんかイコラブさんがサンリオのキャラクターとコラボしてるのとかすごい気になって見てたんで、インスタとかすごい行きたくて、でそう行けて嬉しかった。ポムポムプリンが可愛い。そう、この間ひなあいで、そう、ひなたちゃんの番組でそうサンリオの企画やってたの見て、あ、一緒の被り物被ってると思って、なんかこうプリンのひょうこちゃんが被ってたのかな確か。え、そう、可愛くて、そう、同じのがお家にあります。マナフィーもか、そう、可愛かった。そう、ここのなんだろうな、耳がこうついてて、こう、あ、なんかこういうもっこなんか握るところがついてて、それを押すとそう耳が立つんですけど、空気ポンプ、そうが可愛い。神回、うん、ポムポムプリンが好きで、あれも買ったんですよ、あのプリンの型、ポムポムプリンになる型、プリンシリコン型を買って、そう、作るのが楽しみ。プリン好きなので、うん、バズってるやつ、そう、私も SNS で流れてるのを見て、で作りたいと思って買いました。シナモンも人気、またブログに作ったらあります。うん、クッキング費用では、でも多分プリンのは、うーん、多分混ぜて入れて冷やすだけかな、多分すぐできるはず。真似して作ります。なんかね、うん、インターネットの通販で買ったんですけど、もう2個セットのしか売ってなくて、なんか本当は1つ単体で買いたかったんですけど、もう多分人気でちょっと高かったんですけど、奮発して2個のを買いました。作るの簡単だと思う、多分。うーん、めっちゃ山形行きたい。そう、この間の欅ってかけないで地元ロケのプレゼンをして、そう、山形をプレゼンさせてもらったんですけど、銀山温泉行きたいって、うん、ぜひ今の時期行ってほしいです。雪が多分今すごいと思うんですけど、それも多分いい感じに映えてると思うので、うん、行ってほしい。山形、東京から2時間半ぐらいです。2時間半から3時間ぐらいで着くかな。
そう、行ってみてほしい。すごい景色も綺麗で、美味しいものもたくさんあるので。山形の美味しいグルメは来週、そうグルメのやつを紹介するので、それを見てほしいんですけど、あとその来週放送するの以外でおすすめはラーメン。絶対ラーメンが美味しくて、リュウシャンハイっていうラーメン屋さんがチェーン店でいっぱいバーってあるんですけど、そう、そこのラーメンがめっちゃ美味しい。そのラーメンは豚骨、辛い豚骨味って感じ。絶対行ってほしいです。そう、ラーメンが消費量山形1位なんで、絶対美味しいと思います。そう、美味しい。あとね、冷やしシャンプーとか冷たいシャンプーとかが有名かな。冷たい、一回やったことあるけど、すごい夏はめちゃくちゃ気持ちいいです。冷やしシャンプー、果物って言ってくださってる方もそう、果物、芋煮、すごいみんな詳しい。そう、冷やしシャンプーは有名です。冷やしラーメン、そう、冷たいラーメンもあります。芋煮も美味しいのね。南東って、そう、山形のあの日本一の芋煮大会っていうのがあって、なんとだけ10トンとかもうバーンってすごい大きい鍋で作る芋煮会があるんですけど、その芋煮会もすごい楽しくて美味しいので、毎年行ってたので、ぜひぜひ。すごいみんな行ってる。そう、真御崎川っていう川のところで芋煮会はやってて、でその時期はだいぶ暑いんで、こう、そう、日差し対策していった方がいいと思います。全く芋煮会したことない。いや、すごい美味しくて、なんかね、里芋、そう、芋煮の芋、里芋で、すごい美味しいと思う。山形の大きいんですよね、すごい。山形だからなのかな、なんかすごい山形の里芋大きくて、甘口かな、甘い醤油、なんかなんていうんだろう、分かりやすく言うとすき焼きみたいな味がして、すごい美味しくて、食べてみてほしいです。美味しいよね、行きたすぎる。ぜひぜひね、行ってみてください。リコピと最近会った、会いました。すごい最近会った。何したっけかな、会った、あ、リコピと夜ご飯食べました。夜ご飯は、私はアヒージョ食べました。で、リコピはなんだ、パスタ食べてたかな。そう、2人で本当にご飯食べておしゃべりして解散って感じで、一瞬だったけど楽しかったです。その店はイタリアンですね。フォトケーズもいつも会ってます。ありがとう、フォトケーズ。アヒージョって何ですか？オリーブオイルの中にニンニクと野菜とかエビとか入ってて、バゲットとかにこう乗っけて食べるかな。アヒージョ大好き。なんかすぐ作りやすくて、お家でもアヒージョ用のフライパンを買って、なんて言うんだっけ、アヒージョ用のフライパン、なんだっけ、知ってるかな、アヒージョ用のフライパン、そう、スキレット、そう、スキレットが、そう、お家であって、そう、アヒージョ好きすぎて買いました。スキレット、美味し、
んだそれ、そうアヒージョ用のなんかね石みたいなすごい熱を通しやすいちっちゃいフライパン、鉄鍋らしい。うんうん、おすすめの鍋はねブリしゃぶしました。ブリしゃぶ、白菜と水菜と、なんだ白菜と水菜とえのきと白菜、あと椎茸と普通にお刺身用のブリを買ってブリしゃぶしました。それもそうバズってたのかな、そうネットで見て美味しそうと思って買いました。お腹空いてきた。うん、お腹空いたな。最近アイス食べてます。食べてる。今はねいちごのアイスかな。普通にいちごもパックで買うんですけど、やっぱいちごね、600円しちゃうから、手見して、手は大きいかな、普通です。今ラーメン食べてる。いいな、ラーメン食べた。あ、でも締めラーメンしました。その鍋で初めてあの鍋用のラーメン買って、やっぱ違うなって思いました。ドームの話して、あ、そうですね、 DVD が発売されました。そう、東京ドームの DVD、 みんなメッセージとかで写真付きで手に入れたよって送ってくれるで嬉しい。ドームめっちゃやばかった。ドーム行きたかった。すごい広い、まあ当たり前だけど大きかったな。バレエと少年、そういろんなユニット曲とかもいろいろやらせてもらったのですごい楽しかったです。不協和音、そう最後不協和音でかな、そう、かっこよかったなって思います。緊張した。でもなんか夏のツアーともすぐのスケジュールでもうすごいバタバタで、頭はパンパンでした。もう覚えることがありすぎて、なんかそのなんだろう、そんなにしっかりもうめちゃくちゃなんだろう仕込んでやれたってわけではないので、すごい短期集中ですごい頭フル回転で頑張りました。裏話は何かな、裏話っていうかなんだろう普通にの感想なんですけど、会場のセットがすごくて、なんか車が壊れたみたいな、本当にその車が1台丸々セットにドカンって埋め込まれてて、それがびっくりしました。あったねって、そうなかなか、そう工場のイメージ、スクラップ、そう、それが自分的にお気に入りのスペースかな。影慣れは緊張して、ハブちゃんと私とアカネで影慣れをしたんですけど、なんかすごいカミカミになっちゃってすごい焦ったんですけど、ファンの皆さんのおかげでなんとかまとまりました。笑っちゃった。でもそれでなんか緊張が解けた感はあるかな。指ハート。テスト近いんだ、頑張ってください。テストか、こ
この時期なんですかね、テスト。受験生の方々お疲れ様です。テスト終わった、受験、そっか、大変だ。いや、受験の時期は私はとりあえずずっとお菓子とお母さんの作る夜食と、あと時期的にあれ食べてました、干し芋を焼いて食べてたかな。服は茶色です。後ろでもリボンついてるんですけど、リボンついてます。下スカートです。編み上げ、あ、そう、背中編み上げになってます。おすすめのバレンタイン、何が食べたいかな。自分はなんだろう、あれしたいです。棒にチョコレートが刺さってて、あのコップに牛乳が、あったかいホットミルク入れて、こうただ溶かすだけの、なんていうの、あ、飲み物、チョコ、ホットチョコレートがしたいです。流行ってるのかな、でもずっとある気がする。チョコレートドリンク飲みたいです。甘いチョコと苦いチョコ、苦いのが今は好きですね。70% 以上のが好き。チョコが、お酒が入ってるチョコは、あ、でも、はい、ラムが入ってるあのチョコレートは好きかな。なんだっけ、あの緑と赤のであるチョコのお菓子、あれ好きです。チョコね、タピオカも好きです。タピオカでもあったかいタピオカが好きで、もちもちしてて美味しい。バレンタイン何を作りますか、まだ決めてないです。去年はあのオレンジの砂糖をつけたやつに、あのチョコレート半分こう使ってるやつ、なんていうんですかね、オランジュかな、なんだあれ、チョコレート、ショコラオランジュ、オランジュ、そう、オランジュと、あとなんかもう一個作った、なんだっけ、あれだ、タルトの中に、チーズタルト、あ、エッグタルトとオランジュを去年は作って、オランジュとエッグタルト、そうで、今年はどうしようかなって迷い中です。なんか買い物とかいろんなとこ行っても、なんかチョコレートとかの、なんだろう、そういう関連のお店ばっかで、あーって見てます。食べたいね。お店出せるよ、出したい。ペイちゃんとジェラート兼パン屋さんを開きたくて、そう、いつか開きたいので、ぜひ楽しみにしててください。クレープ屋さん、あ、でも YouTube とかでクレープを作る動画はすごいめっちゃ見てます。なんか見てて気持ちいいから、クレープとか、あとなんだろう、お好み焼き作る動画とか見てるかな。共和国で出してほしい、確かに出したい。なんか日向ちゃんたちがこのコラボ
スイーツのコラボしてるのを見て、スイーツだけじゃないか、してましたよね。なんかカレーじゃなくてスイパラ、そうスイパラのコラボしてるの見て羨ましいと思って、めいちゃんのが私はお気に入りだった気がする。確か、あ、そうネルのあれですよね、コンサート、卒業コンサートでも仏ズサウンドとかを一緒に考えてすごい楽しかったので、いつか、そう仏ズサウンドは卵がバーンって入ってて、なかなか、うん、なかなかボリューミーな、あとなんだっけ、ソーダとか飲み物とかもたくさん出てましたよね。楽しそうだったな。なんかアイテムとかもいろいろグッズも考えてて、サンドね作りたい。不協和音うどん懐かしい。グッズをメンバーで考えてほしい。確かにやって見たさはありますね。なんか T シャツとか、なんだろうな、ペンライトとかの、から考えたりするのはすごい楽しそうだなって思います。おしめんタオル、おしめんタオルも皆さん持ってますかね。なんかライブとかですごい昔の推しメンタオルを見るとすごい昔から応援してくれてるんだなってすごい、嬉しい気持ちになります。毎回買ってる。なんか保存方法ってどうしてるんですかね。なんかみんなそうどうやってタオル保存してるんですか。こう壁にかけるんですかね、みんな。ハンガーにかけてる。なるほど。置いてる。タンス。壁にかけてる人、こう貼ってる人はいないんだね。猫の布団。猫の布団。猫の布団かわいい。枕カバー。まあいい夢が見れる気もする。ハンガー。車の後ろ。なるほど。大体みんなハンガーが多いのかな。俺の布団、はあ、あ、壁の人もいる。真空パックにしてるね。そっか、いろんな方法があるんですね。なんか全然持ってない。ぜひ手に入れてみてください。すごい、なんだろう、見つけやすいので。私はちゃんと畳んで、タンスにしまってるかな。髪の毛染めるとしたら次は何色がいい？シルバーです。質問あれば何でも答えます。庄司めいちゃんに会いましたか？会いました。東京女子流さんのコンサートライブにこの間行ってきて、すごい楽しかったです。もうかっこよかった。めちゃくちゃかっこよくて、もうなんかいつものほんわかした雰囲気の、喋ってるとすごいほんわかしてるめいちゃんなんですけど、ライブになるともうめちゃくちゃかっこよくて、本当に尊敬。ダンスもすごい上手だし、歌も、生歌すごいかっこよくて、ドラマ最近見てますか？最近は何見たかな、ドラマ
あれ見ました。お医者さんと看護師さんが出てるやつ。わかるかな。カラオケ好きですか。最近はそんなに行ってなくて、カラオケ行ったの2ヶ月前とかかな、多分。トップナイフかな、多分。あ、そう、みんなが言ってるので正しい、それです、それ。好きな食べ物なんですか。すごいいい感じの質問。なんだろう、最近はなんだろう、でも時期的にイチゴがすごい美味しいので、今は果物を買うとしたらイチゴかな。アイスばっか食べてるからな。ジャムが好きです。そう、牧場とかそういうとこ行って、牧場じゃないな、果実園とかで行ってジャム買いたい。日焼けのプールはめっちゃ高いんですよ。高さ本当に天井につくギリギリの高さまで上がるので、もうめちゃくちゃ怖いと思います。怖い人はもう、高い人苦手な人は多分、絶対苦手だと思う。怖い、本当に怖い。そう、私はなんかじわじわ落ちて、そうだから落ちる時のなんだ、勢いよくは落ちなかったんですけど、なんかボスって感じで落ちました。2万人ありがとうございます。そう、じわじわ落ちて、そう、なんか小麦粉だったのかな、そう、小麦粉とスポンジが詰められてて、みんなそう勢いよく落ちた子はもう頭の、なんだろう、もう10センチ上ぐらいまで全部埋まってて、すごい怖かったです。そう、多分小麦粉だと思う。赤年はすごい、すごい、ずっと年をとってもずっと運動できそう、赤年は。就職活動応援してほしい、頑張ってください。なんか就職か、ちょうど私も周りの友達とかが就職活動をしてる年で、今年は特に大学4年生の年なので、私の周りみんな就職活動してる子が多かったんですけど、やっぱね、よく実家のご飯に救われたとかそういう話を聞いてたら、やっぱ大変なんだなと思って、でも健康には気をつけて、食べて寝て頑張ってください。リップ買いましたか。リップは前にあった。リップはジルのピンクのやつです。ピンクかな。まあ多分メッセージとかにあげときます。たまたま目の前にありました。象使いの免許は、象使い免許取りたい。でもユッカーのあれですよね、ユッカーの親戚が取ってるとか取ってないとか、すごいですよね。象使い、ゾウは見たことあるかな、動物園。東京に来て、パンダのいる動物園に、上野動物園だとに行って、ゾウいたかな、多分いたような気がする。そう、上野動物園だけかな、東京で行った動物園は。
でも山形に動物園あったな。そう、そんなに人生で動物園に行った記憶がなかったので、上野動物園でパンダ見た時は感動しました。すごい好きで、動物園もっと行きたいです。おすすめの動物園あったら教えてほしい。多摩動物園、多摩にあるんですね。多摩、初めてサンリオのピューロランドに行った時に多摩で降りて、すごい駅がサンリオ一色ですごい可愛かったなっていうイメージ。今行きたい東京の場所は、どこだっけ、お花が食べられる場所、お花食べられるお花の焼きドーナツがあるお店に行きたいです。お正月何してましたか？お正月は家にずっと、なんていうんですか、出不精してました。お家で寝てましたね。ゴロゴロしてテレビ見て家族と食べに行きました。なんだっけ、あ、フグを食べに行きました。美味しかったです。フグのお店に初めて行ったので、うて、そう、初詣は今年は行けてないんですけど、お父さんがお守りを買ってきてくれてて、そう、お父さんが代わりに行ってくれました。フグって山口なんですね。山口県も行ってみたい。今年厄年の方が気をつけてください。お参り、違う、お祓いだっけ、行った方がいいかな。お守りはなんか全体的に総合的にいいやつ、よくなるお守りでした確か。あ、厄払いっていうのか。お守りは毎年買います。なんか買う、自分で買うっていうよりもお父さんかお母さんが絶対買ってきてくれる。なんかお父さんとお母さん毎年初詣行ってて、代わりにやっていってくれるかな。おみくじは今年引いて、あー、そっか、初詣に行ったんですね。そう、欅メンバーで、そう、その時に引いて、小吉かな、ブログ載せたやつです。違う、末吉です、今年は。そう、末吉。本読んだりしますか？本は、エッセイは読みます。エッセイ、いろいろポーズしてください。ポーズ、パン、リボン。マスク買いましたか？そう、マスクが今売り切れが多いらしくて、でも箱で100枚ぐらいのやつがずっとあったんで、マスク不足にはなりませんでした。リボン持って、今持ってなくて、後でメッセージでリボン持って写真じゃ載せます。そう、リボン未来フェスタ2020があるので絶対行こうと思ってます。すごい楽しみで、毎年、すごい楽しく、回らせてもらってるので、今年も未来フェスタ絶対行こうと思ってます。私も行くね、みんなで行こう。去年
はね、髪の毛のヘアアレンジのコースブースとかがあって、その好きなキャラクターになれたりとかして、すごい大人の人でもなんか童心に帰って楽しめる感じの雰囲気があるので、ぜひぜひ男の人が行っても大丈夫ですか？うん、いっぱいいます、大丈夫です。去年ファンの方に会ったな、リボンミライフェスタ。ちょうど原稿が私のも飾られてて、それにサインをしに行った時に、あれ何個いるじゃんって言われて、こんにちはって言って、ぜひぜひ。あれ画面の下でポーズが見えなかった、ほいほい。冷え性です。私もすごい冷え性で、常にめちゃくちゃ冷たくて、今も多分めちゃくちゃ冷えてます。でも最近毎朝味噌汁を飲むのを習慣にしたら、ちょっと代謝が上がった気がします。あの朝げの5食セットの味噌汁がすごいおすすめで、揚げなすの味噌汁が美味しいです。そう、おすすめの味噌汁の具、今は揚げなすです。ネギも好き。何時までですか？今日1時間の予定です。1時間、なめこ美味しい。うん、前髪伸びました。うん、そろそろ切ろうかなって思います。私厚揚げが好き。厚揚げも好き。うん、スープより味噌汁派ですか？うん、味噌汁今ハマってる。香水使ってますか？香水は一応お母さんがあのディオールのピンクの可愛いのをくれたんですけど、いつもあれなんだっけ、白って、そう、何の白っていうところのヘアミストかな、つけるとしたら。それはすごいいい匂いで、柚子みたいな匂いがするのでおすすめです。あ、私も白使ってます。あのあれもボディクリームも白使ってて、そう、白大好きで、うん、なんていう香り、私のは一番王道のやつ、サボンかな。一番王道の香りなんですかって多分聞いたらすぐに教えてくれると思う。サボン？うん、かな、一緒の、うん、ね、お揃いにしましょう。サボンなんだ。ディオールはミスディオール、多分そうかな。うん、テチに指ハートしてるね、多分したね。あのピアノをドームの映像で弾いてる時に指ハートしてハート食ってました。握手会って一人で行っても大丈夫なんですか？全然大丈夫だと思います。なんかみんな絶対に優しい人たちが多くて、うん、絶対友達できると思います。私の例の人たちはフレンドリーな方が多いので、うん、大丈夫だと思います。そういえば柏木由紀さんのあの YouTube で握手会についてみたいな動画が上がってて、さっき見ようと思って今ここに配信してるので、終わったら見ようかなと思っています。ゆきりんさんの握手会の見たいんですよね。みんな見たかな？私見たって。中
か何を話しているかとかなのかな、多分。早く握手会行きたい。ぜひ来てください。なんかおしゃべり得意ですか？何でも喋ります。何でも喋る、無言にはならないです、私多分。なんか、何かしら言葉を発すと思います。何話せばいいのか、なんだろう、何も話さなくても私喋るので大丈夫です。服装についてよく話すよね、確かに。何着てるのかなってはちょっとちょうど目線の高さにあるので、それは見ちゃうかも。山形ロケできたらいいね。したいです、山形ロケ。ぜひ、なんか地元のお仕事がいつだろう、山形新聞に掲載させてもらった時かな、それ以来なので、ぜひ、あったら嬉しいなと。警察のお仕事をしている方を見るとすごい羨ましいなって思ってて、誰だろう、警察の、衣装を着て警視庁、一日警察のお仕事をしてみたいです。まつりちゃん、そう、結構最近だよね。いいなと思って、機会があればぜひやりたい。警察官みたい。警察官ね、友達、高校の時の同級生で今警察官になった、女子校で、そう、女の警察官になった子いるんですけど、すごいかっこいい。山形県警視庁な子。捕まえ、君のハートにレボリューション、懐かしい。ペイちゃん、意外な友達。確かに、なんか、友達な、友達どんな職業が多いかな。でも今はやっぱ大学生の子たちばっかで、これからみんな就職って感じかな、私の仲いい子たちは。チークの色はオレンジかな。どんな曲を聴きますか？最近何聴いてるかな。サイレントサイレンさんは好きで、よく聴いてます。サイサイさん、アイドルはもちろんたくさん聴きます。かわいいよね、サイサイ。そう、そのサイサイさん の, MV を見て、そう、白のギター使ってて白にしました。可愛いと思って。時間は聞く、すごい聞きます。あれ、でもなんかいろいろ聞きすぎて、何が好きかな。ピエロって曲、眠り姫も好き。ピエロって曲と、ほぼ全部ね、流しで聞いてますね。そんなことないよ。そう、ひなたちゃんの MV がね、めちゃくちゃ可愛いし、ダンスが意外と激しくてびっくりです。あと5分、あとが、なぜそう聞きました。可愛かった、すごい可愛くて、なんか辞書の中の世界みたいな感じで、見てほしい。なんか一瞬パフュームさんみたいに雰囲気があるんですけど、可愛かった、めちゃくちゃ可愛くて。まためいちゃんの話で、めいちゃんが試験管、科学の試験管を持って、なんかこう混ぜ合わせてるみたいなシーンが好きです。
なぜ海、うん、あいみょんさんも聞きます。マリーゴールド、絶対になんかカラオケとかに行ったら順位のあれ、あの人気のやつに入ってるイメージ。あいみょんさんとヒゲダンさんは、うん、ひなたちゃんの曲ね、一番好きな曲はキツネが一番好きです。なんか明るい曲、テンションが上がる曲っていうのかな、うん、好きです。わかる。何個に質問とまでやってますか。やってます。いつでも質問してください。どうぞ。そう、キツネは可愛い。 MV がもうなんかピンクと水色の衣装で、なんかこなんだろう、キツネのこうなんかこう手の振り付けもめっちゃ可愛くて、うん、あれはライブとかでやったら絶対に盛り上がるんだろうなって思います。最近ペイと遊びましたか。なんか普段から連絡取ってるし、会ってていつっていう感じではないな。あ、でもペイちゃんにこの間パスタもらいました。リボンの形のカラフルなパスタをペイちゃんにもらったので、近いうちにパスタ食べます。パスタ、そう、ペイはペイのイメージは小麦って感じです。なんかパンも好きだし、パスタとかも好きだし、ペイは小麦のイメージ。あと3分ぐらいです。お酒飲むの、お酒、チョコに入ってるのとか好きかな。でも弱いんで全然無理ですね。今年の抱負は何かな。ふーちゃんがブログで言ってたみたいに、なんか自分でも貢献できるものを見つけることかな。うん、ふーちゃんのブログ感動した、うん、東北の人お酒強いイメージ。確かに、うん、お父さんがめちゃくちゃ強いかな。うん、お正月にお姉ちゃんがお父さんに、お酒をプレゼントしてて、そう、お父さんはすごい好きです。そうなんです。もうあと2分ぐらいですね。パンやって、パンどこまで映ってるのかよくわかんないな。パン、おすすめのコスメは最近オレンジにハマってるので、オレンジのコスメがお気に入り。あ、でも最近あれ買いました。クリオのアイシャドウのピンクのナンバー2のを買いました。調べればすぐわかると思います。おつにじ、おつにじピエンって言ってピエン、キツネ、キツネしてキツネゆっか、お疲れ様です。みんなお疲れ。最近澤部さんどう。どう、相変わらず元気で家族と幸せそうですね。なんか、大きに大きに、でも澤部さんも土田さんもなんか家族のお話をなんかその隙間時間、日焼けの空いた時間とかに、そう、家族の話をよくしているのを聞いて、すごい幸せそうな家系なんだなって思います。25,000人ありがとうございます。ありがとう。休みの日は
は、なんか出かけるって言って最近はずっとネット見てます。そろそろみんな幸せになってね。ありがとう。手洗い、大事。手洗いうがい今は絶対大事だと思うのでしてください。ありがとう。みんな早起きは得意、苦手だけどちゃんと起きてます。ありがとう。風に気をつけて。ありがとう。25,000人ありがとうございます。また近いうちにしようと思います。久しぶりで楽しかったです。なんか、やっぱり握手会とかが今なくて、メッセージでこうコメントが読めるぐらいなので、ちゃんとお話ができるのは、久しぶりにお話できて嬉しかったです。ありがとう。バイバイ。またやります。ありがとう。ではバイバイ。